ツ振り回してる。怖っ。あ、いけた。おいしい。ちょうどスピアが壊れた。お前の松明でとどめや。なんか焦げながら焼けながら滑ってったんだけど。待ってね。そうね。ちょっと料理するか。手に持つ。煮込み果実。あと、リンゴまだ。3回焼き。料理はできるだけしとかないとね。この鍋があるとことないとこがあるからな。薬なる55薬9分。めっちゃ伸びてるやん。カチコチ果実のキノコ和え。へえ、いいね。防御力が上がるの。いや、めっちゃツタがあるやん。そういうこと？だから松明持ってたんか。親切。心遣い感謝します。あれ、火を消しちゃった。すごいね、これ燃えちゃうね。一気にこれ燃えるんちゃう？遠目で見たいな。上まで行く？お、導線みたいになってる。お、下に行くけど上には行かへんの。上んとこはまた違うところか。つけるところ、ここつながってないんか。ここは上、ここか。あ、タクタクさんありがとう。2017 40Y。 ゴティ？ゲーム賞受賞？てか本当にもうゼルダやった方がいいよっていう声結構あったんだけどさ、本当に面白 い。 いや、そして多分今やることによってネタバレとかがあんまないから、みんなと楽しめることが面白いな。また良かったなと思っている。あれ待って、上にもさツタがあるんだけど、どうすんの？あ、これ落ちるやん。いって、あ、ゲームオブザイヤーってことか。あー、なるほど、そういうことね。なんだと思った。ちょっと待って、一回休もう。ううう、一回休むんじゃ。これさ、燃やせる？ここまで引火しない？ここだけなのか。まあいいか。
けないかな。これ横行っといた方が安全よね、これね。まっすぐ行ってさ。あーっと待って、あでも上から行けるかな、よければ。ただ頑張りが足りるかっていう話だけ。ここ、あ、こっから行って、行けるわ、行ける行ける。痛い、絶対痛いやんそれ。怖え。あれ途中からなの？あれ結構親切じゃん。ちょっと私お花摘みに行きたくなってきたんだよね。ちょっと待って、塔をとりあえず登るか。よし、燃やして。よし、行くか。よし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 。またあそこ邪魔やん。反対側からも、反対側からだったらいけるかな。伝わるか。では頑張りのやつ料理なかったっけ。頑張りゲージ回復させる、増やすとかっていうの。走って登って泳いで全ての動きが速くなる。あ、これいいね。ゴーゴー薬もいいな。9分はちょっと長いか。そんなにいらないな。もったいなさ、もったいない感じがしてきた。あぶね。ここで一回休んで、うん、でもう一回右側で休めばいけるか。惜しい。集中してんだよ。ちょっと待って、もうちょっとだからね。よし、起動した。と鼻つみってくるわ。よし、ただいま。ゼルダ面白いね。なんかだれることなくずっと面白いな。なんか寄り道したりとか散策したりとかするのも楽しい。お？そして、マップが更新された。オッケー。この辺から見えるかな？あの祠。ぐるっと回って祠らしきものが。見えればマークつけときたいけど。
あんまりなんかパッと見さ、ここ危ねえ、危ねえ、危ねえから。パッと見なんか祠っぽいものが全然見当たらないんだけど。ここら辺に、さっきこの辺にさ、反応があったと思ったんだよね。ただちょうど祠から見えない奥の下の方なのかな。あれは違うね。危ねえわ。リンク、ギリギリや。見えないね。なんかちょっと前と違って高いところから見ても祠らしきものがあの辺りに。危ねえ。あー危ねえ。あー危ねえ。あらセーラーってよかった。何これ、なんか穴開いてんだけど。なんか不自然な穴だなこれ。なんだこれ。さっきあったあたりをちょっと探したいんだけど。馬刺しが来られないようだ。いや、あそこ、ほこららしきものないな。隠れてんのかもしんないね。見えなくなってるな。ここ全然センサーも反応してない。うん、奥。もうそしたら僕町にな、村になっちゃうんだよね。村のさ、祠はわかるんだけど、試練の祠を察知。祠がありそうな感じがするんだけどな。ない？いや、ありそうなんだけど。この辺？この上かな？上なのかな？反応してる。え、こっち？もしこっちにあるとすれば、でも上だったらあそこの塔から見えないかな。塔から祠が見えなかったんだよね。センサー止まったな。おい、琥珀。頂上も一応行ってみる。でもセンサーはなんか止まっちゃったね。分からんな。この辺りがちょっと奥まったとこに入ってる可能性もあるからね。おい、ない。え、これなんだろう。あれ、これ持てるでしょ。精霊さん、
あ、来てよかった無駄足じゃなかった。ありがとう。コログの身大事。もううんこって言わないから。あ、チャンネル登録ありがとう。感謝しまーす。この下かな。まあそこだな。なんかそこにさっきさ遺跡みたいのがあったんだよな。その遺跡のとこかな。やっぱりこの遺跡のあたりか。こっち側にも確かないか。あれ、こっちか。両側にあった気がしたんだけどな。どこだ。音が聞こえたり聞こえなかったり。でもそんなとこにあるかな。音しないね。見つかんないから臭いと思ったけど、そういうことか。よし、よし、わかんないな。の箱。三つの箱とな。真ん中にとりあえずスイッチがあって。あ、なんかあれだね。動いてる上下に。で、下に宝箱が一つとりあえず。二つあるね。あれ宝箱じゃないか。あれ星座のモチーフか。とりあえず一つか。で、あの四角いところが上がったり下がったりしてる。あ、ここが開くシステムか。んで、ここに、あ、ここ宝箱かい。なんか弾があんのかと思ったわ。宝箱かい。なるほど。ここで止まっちゃうんだ。で、あと上にも宝箱があるね。とりあえず真ん中のスイッチを押してみるか。これをどうにかしなきゃいけない。
りあえずあの中途半端に動くあの箱はな、箱っていうかエレベーターみたいな、何なんだ。磁石で動かせそうなもの。あ、これじゃない？そうか、宝箱、宝箱で、待ってね、重しになるんだ。で、待ってね、開けて、うん、で、あそこにも宝箱あるじゃん。この祠の名前がこう3つの箱だから、多分ここに乗せろということじゃないの。それしか、それくらいしか動かせるものがない。ゾーラの剣。ポケットが狭いよ。広げたんだけどな。すぐいっぱいになっちゃう。よし。で、あの、あそこの上にも宝箱あったから。あれも持ってくるか。ウィーン。届くかな。この辺？ちょっと遠近感覚よく分かんない。オッケー。なるほど。結構あの器、あの器で、あの箱重たいんだな。で、これを、わーっと引っかかっとるー。これ出して。エレベーターじゃなくて、あそ、さっきの上がるとこの上に乗っけるんじゃない？そしたら高さが、あるから脇に登れて、よし、上がれる。脇から行くと、オッケー。あとないかな、宝箱。3つの箱とはいえども、3つの箱以外の箱があるかもしれないぞ。これは隠されているかもしれない。この裏もないよね。ないの？宝箱全部取ったんかな。本当に？上から見て水の中ないよね。多分ざっと見てなかったからないと思うけど。多分干潮しようとしてるな。それかニンニンかどっちかだな。ポーズに注目しすぎてやばいんだけど。いやー、あとは女神像のとこに行ってちょっと強化したい。なんかゼルダくらいの謎解きだったら、なんでイライラせず、なんか、あー、すっきりしたーみたいなんで終わるからいいよね。なんかさ、嫌だーみたいになんないじゃん。やだーっつって。もうゲームやめたーいってならないから。